混んでん。いるのバレたら面倒だから。来てくれたんだね。まあ、うん。本当に。てめえで剣を。他のお客様の邪魔。さあ、案内するよ。俺の描きたい絵。じゃあ。アンドの大丈夫なのか。お出てくんな。マジでゲ。一辺だけざっ。どっちから行きゃ。ん？この間の先生のイマジン、全てを一人の人間が描き出したとはと、一体どこか。そうですな、泉に一つ、また一つ。自然。重要なのは金や。私のアトリエは質素なあばら屋ですが。あばら。なるほど。無心が打ち。それにしても巨匠まだらめせ。ご覧いただければ。あばら屋まだらめせ。あそこ。やっぱり初日。ちょっ、ひと潰れる。とりあえず出口に。死ぬんじゃねえぞ。日本画ってこんないろいろ種類があるのね。普通はもっと作風は絞られる。でも先生は全てを一人で創作してる。特別。ユースケ先生。昨日の子だね。楽しんでもらえているかな。本当すごいっていうか、何かを感じてもらえ、いい絵になるといいな。では。芸術家ってとっつきにくそうだけど、先生って親しみやすいよね。ああ、あ、こ、これが描いた人の怒り。あんな気さくで紳士的な人なの。何でもない。こんな絵より。あ、ちょっ、おばちゃんの肘がもろ。けどまあ聞け。ネットのほら。なんです。ちげえって。まあいいや。この書き込みなんて。日本画の大家が弟子の作品を盗作している。盗作。最初に見た時は何とも思わなかったけど、住み込みさせている弟子への扱いはひどく、こき人を人とも思わない仕打ちは。盗作に加えて虐待ってとこか。マジなら大好き。北川くんがかっ…だって…さあ…となるとメメントスで聞いたまだらめが…あの先生…あの時のシャドウに…あ、っていうか現実…どんな風に聞くんだよ。それに現実で表立って動く。そっか。お前は。だよな。こいつが黒なら。ま、まあ本当なん。あ、そういや北川くんか。あとまだらめ先生。住み込み明日行ってみようぜ。え、急に。なんだ。よし。さてと。
い。いいか。どうする？戸締まり頼んだぞ。なあなあ、じゃあ始めるね。あのね、わかるかな？これだ。その通り。つーか、電車で移動する怪盗ってよ、普通の下校風景じゃんか。電車が一番早いでしょ。おいこら誰、ちょ会話に入っ、我が輩がお前らを連れてやってん。あー、猫さん。いや、お兄ちゃんのペット？そうそう、ただのおもちゃだってよ。冗談じゃん。にゃにゃよだれた。まもなく渋谷。あ、私たちそれじゃあまたね。うん。で、何線に乗り換えだ？住所によると、あえて言うなら。はあ？電車の次は歩きってどん？いちいちあばら屋って言っても、こんな都心に住むなんて。駅前広場に出て、セントラル街の。あ？なあ、急いだ方がよくない？
せか。鴨志田卓も自首の動機は、人の心はそう変わらん。まさかな。囚人学園、念のため探らせておくか。もしかして、あれ？住所も、表札を…チャイム…私？たらいが落ちてくるかもしれないぜ。お前らもか。チース。悪いけどモデルの話じゃねえんだ。マダラメが盗作してる。正気か。ネットに出てんだよこれ。くだらない。盗作もありえないが、虐待だと。虐待するほど子供が嫌いなら住み込み。それに今は住み込み。お前が嘘ついてっかもしんねえだろ。それはくだらない。身寄りのない俺を引き取ってここまで育ててくれたのは先生。恩人をこれ以上愚弄する気なら許さ。本当にそうなの？ユウスケ、どうしたんだ？こいつらが、ね、許してやりなさい。悪い噂を耳にして。はい。まあこの偏屈な年寄りが万人に好かれているとは自分でも思わんさ。そんな。横から出しゃばってすまなっけど、ご近所の手前。それじゃ。綺麗だったな。そうだ、あの絵を見れば先生の処女作であり代表作、さゆりだ。さゆ。俺が画家を志す。綺麗。芸術わかんねえけど。高牧さんを初めて見た時、私、俺は君を描くこともその一環だと。せっかく訪ねてもらったんだが、今日また日を改めて。なんかメメントスで聞いたマダラメは、せっかく異世界ナビ。おい、これさっきのこの表示、ま、なんで。マダラメと盗作にアバラヤか。こいつが来つか。これま、本当にあんなじいさんにも入るには。あとはマダラメがこのあばら。それ鴨志田の学校。そういう当てずっぽうでもいいから。いや急に。とりあえず候補が見つかりません。じゃあ候補が見つかりません。あー、刑務所、倉庫、それと教育室。候補が見つかりません。かす。出直すか。画家に関係する盾。開始って。おい、いつの間に開始。偶然当たり引いたんだから。もし我が輩が気づかずに歩いてって、また二本足で歩いた時点で分かれよ。モルガナでもこっち入ったこと気づかないことがあるってこと。認知の歪みが少ないところだと姿。つか、あれ。あばら屋が美術。行ってみよう。
ごい美術館。これがパレスは欲に駆られた妄想の景色だ。マダラメ先生って現実の美術館にも絵は飾られてるよね。個展も大人気だったし。そう言われてみりゃ盗作。少し入ってみようぜ。ここだな。つかよ怪盗に。さすがはジョーカー。つけておこう。